18歳から20歳で水商売を経験し、1年ほど辞めて22年また夜に戻りました。そこから1年間ナンバーワンだったんです。すげえ。少し前に入店した参考者の子が急に伸び出しているので抜かされてしまうんじゃないかと怯えています。水商売しているのはナンバーワンしか興味ないので、ナンバーワンが取れなくなったら引退しようと思います。本音はまだナンバーワンで続けたいです。あのね、わかります。やっぱナンバーワンってすげえし嬉しいしワクワクするしモチベ上がるやんね。わかる。でも若い才能ってメキメキ来るやん。わかるよ、わかるわかる。もう俺もアドとか見とって嫉妬の炎で狂っと、うわーすげえ高校生バンボックスとか見た時俺目玉吹き飛んでいって探すのにバリ苦労した。高校生があんなトラック作ってる、あみゆどっか行った探そう。そうやけん、なんか若い才能の追い上げがえぐいわけよね。でもそこをやっぱ俺たちもそうだったんだなって飲み込んだ時にちょっと大人になれた気がするっていうか、いやこれ また水商売とまた話変わってくるっちゃうけどね。わかるけど、なんかね、そらそう。若い才能やばいよな。わかるよ。大変だよな。でも、逆にそれをモチベに変えていきたくない？うわ、頑張ろうみたいな。そんな、参考者の割り若いやつ出てきて、めきめき売り上げ上げとうわ、みたいな。こら、うち分けてられんわって、モチベ、俺はそう、上がるけん。バリ頑張ろうみたいな。ってなるけん、そう。いや、なんか頑張ろうかなってなっちゃうかな。そう、やけん、言っちゃわないと。そんなこと言い出したらもう若い才能めきめき来とる。だって昔なんかさ、自分より若い人間がテレビに出とうとか考えられんかったくない？さ、もう俺らの年はもう平気であるわけよ。もう最近、ちょっとパッてテレビつけたらさ、最近うやしの俳優、22歳の俳優がとか、最近のアーティスト、20歳のアーティストのグループがとか、ジャニーズのこのグループ、平均年齢が23歳とかわかるの。そんなんばっかなんよ。それ見ながらおじさんになったなって思いながらさ、ああと思って、おじちゃんになっちゃったよ。心の中では自分って年取らんけんさ、わかる。いつまでも若いつもりでおるやん。でも実際蓋開けたらちゃんと俺は年齢重ねとってさ、ちゃんと若い力ある若者が出てきとって、でもそうやって時代ってなっていくし、歴史ってそうやって積み重なっていくけん、なんかいっかみたいな、いっかって思ったけど、水商売とかなったらまだ話変わってくるよね。そうやけん、燃え、なんかやけん、せっかくやったらなえるよりもテンション上がった方がよくない？だって別にお前がなえようが燃えようが状況は変わらんけんよ。バリ頑張ろうみたいな。あ、ほんと若い才能来とうけど、うちまだメキメキやったるけんのって。そう。ね、テレビ出とう人ってね、お兄さんお姉さんやったやん。もう年下やん。意味わからん、普通に。すげえなってなるよな。なんか俺テレビ見ながらいつもすげえって思ってる。最近の若い子ちゃんとしてんねって。俺もちゃんとせななーってよく思うよ。そうそう、夜勤気持ちはめっちゃわかる。頑張ろうぜ、俺たち。老人会、おじいちゃんとおばあちゃんの老人の会は、下からメキメキ来る若さに頑張って立ち向かっていこうな。そう。いや、なんかね、そう思ったね。いや、し、実際にこれ似たような相談をね、俺昔ね、純兄ちゃんにしたことあったのよ。純兄ちゃん聞いてくださいよ、つって、なんか最近その、ああじゃないこうじゃないで、若い奴らがすごくて、みたいな。っていう話をしたら、純兄ちゃんがさ、いや、お前らの年はそれで圧倒みたいな。バチバチしとって、誰からも抜かれたくないで圧倒みたいな。でも、その30超えて、大人になると、別に抜かれてもいいかって思える時が来るけん、その時まで頑張れって言われて、かっこよ、この人と思って、なるほどなと思って、別に抜かれてもいいやって思えることって余裕やん。わかる？それ自分がある程度のとこまで行っとうけん、別に抜かれてもいいかなと思うわけやん。それはそれで、そう、めちゃくちゃ、なんかかっこいい話やなと思って。いや、そうそう、すげえと思って聞いとって、なんかそれ聞いてからね、だいぶ楽になったけん、やっぱり、ね、あの人すごいよ。あの人やっぱり、純兄ちゃんやったね。かっこいい人よ。